みたいな飲み屋へ二度とつらみせんなよ。いろと言われたって帰りなさい。おいおいおい、遅で源之助様がお待ちかねですよ。今夜はゆっくりとお相手をして。こんにちは。こんばんは。お相手ならば母さんがすればいいでしょ。私のお客様じゃないんだから。遅で、私はね、一日中ブラブラして笛を吹くしかすることのないような人とはご縁がないの。お嬢様、まだ子供で困ります。源之助様、お袖はまだ何にも知らないものでございますから。所詮私は能なしのぐうたらです。拙者返す言葉もありません。清太郎はね、そんじょそこらの小せがれとわけが違うよ。頭が良くて気立てが良くてさ、それに母ちゃんに楽をさせたいって医者になるっつってんだから。母ちゃん幸せ。やだよお前、まだ塩まみれになってるよ。ほら、なんだよこれ。え、うん、女だな。お前、医者になって母ちゃんを楽させるって言ったのあれ嘘かい。医者になってなれねえよ。飲み屋の味でたくさんだ。嫁に来てもいいって言ってるんだ。医者になる。もう決めたんだよ。せたろ。じゃあ私は一生この家から出られないっていうの。好きな人ができてもお嫁にはいけないの。お前、まさか好きな男が。どうも様子がおかしいと思ったらやっぱり。待ちなさい待ちなさい。さまだいると決まったわけでは。いるわよ。私にだって年頃の娘なんだから。人を好きになって何がいけないの。あなたが久御亭さんのおかみさんなんですか。あんたかい。あのお袖ってこのあの母親でございます。清太郎さんにたらし込まれた。たらし込まれた、冗談じゃないよ。なんだろう。なんだよ。まあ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 うるさい。おかみさん申し訳ないですね。お袖さんのせいにしてこちらに怒鳴り込んだり。バカな子供を持った母親の情けなさはあなたと私じゃなきゃ分かりませんもの。これはいいなこともあるものだ。敵同士が仲良く酒を酌み交わしておられるとはな。雨が回る。楽しくなっちゃった。子供なんて勝手にしろって言うんだよ。ほんと勝手にしろですよ。愛せ参りの石辺の茶屋であったとさ。かわいいちょえもさんの岩と帯を締めたとさ。えささのえささのえささのさ。子供は子供、親は親。そうだよ、子供は子供、親は親だい。とつてつてつとつとつてつと。亀ちゃん、はい、二人で仲良く楽しんで。お亀ちゃん、亀ちゃん。あら、you
気が報われる。いつか風が散らした花も季節巡り色をつけるよ。また君どうもありがとうございました。ありがとうございます。